次の7番はもう短い、うん、本当の意味でのサービスパー5ですバーディーマット。さっきのホールもバーディーバーディーって言ってましたよね。いや今度こそもう本当に普通のミドルホールよりも短いパー5だから。もうこう騙され続けて。この次のシーン本当に恐ろしいね。いや本当にね。あこんなにサービスのホールあるのっていうぐらいサービスだから安心して。バーディーマット。パーだとがっくり。もう今のダオで意気消沈だからな。ああマッチプレー取られなかったことだけが救いですね。ファインダー見ない。はい、ナイス。あれ以上飛ぶと突き抜けるかもしれない。あの方向だと。よし。あんまり飛びすぎると突き抜けるかも。いやもう完全な送りバントですじゃあ大丈夫です。完全な送りバント。ここはねもうマジで新ドライバーのあの見せ所。いやデージなんか白くいちょっと左上がりなんだよねティーグランドが。さっきの球はここで出てくれるかな。それ何の球？カルロス・フランコみたいな球だね。バントバント大丈夫。2オン狙える球あそっからで、うんマジでちょっと距離残るかもだけど楽しいよ。ここはだから癒しのホールだけどはい、はい、8、9も大概トリッキーなのであの全部取り頭おかしいでしょ。おかしいよ、うん、最高なんだよこのコースはマジで。ひとときも休ませてくれないDショットセカンドがタイトなのにグリーンが難しいっていうね。パー5だよね。なんか300ヤードとか出てる。そう400ないから。あいいとこにあったら本当ピッチングとかで打てるよセカンド。いや多分癒しを用意してくれてるんだと思うよ。あ前のホールで打ちのめされてる打ちのめされてるからそうここはみんなでバーディー取ってよっていう。おじいさんがもう口数が少なくなっちゃった。いや寒くて石原さん多分もっといってるよね。うわーこれはきついね右に落とすと厄介だから左に200ヤード打ってください。220、はい、本番ユーティリティだね。いやライ悪いね、うん、ライ悪い。頑張れ。バンカーかなおー石井さんナイスフェードだね。左からフォロー。ピンまで132。パー5ですよね。はいはいはい石井さん サービスロングですよ。そうなのよ。勝負の神様は僕に U の距離をくれましたよ。今まだイーブンだよ。オールスクエア。パー5の2打目 U で打てたらもうデシャンボーですよ風吹いてくれ頼む。フォローがちょっとあってほしい、うん、ゴー。いいよこれ。おいナイスです。ああ当たり悪かったな。じゃんねん。110。
あーちょっと右だよ、くそ。やっぱプロでも傾斜からそう左下がりつま先下がりでそんなや優しくないよね。そのバンカー大変そうだね。頑張った。ナイスアウト。で傾斜は海だから絶対の上りだ。はい。弱いんだ。でも、でもね。今までのところよりはだいぶ穏やかだと思うよ、ここは。もっと行ってくれ。おお、すごいねこれ。なんで今の信じられない。いや今のちょっとショックだな。傾斜マジでかかったね。真下だから大丈夫だと思っちゃった。うわ最悪。イーグルみたいな。僕も出したいな。すごいね。いやー頑張って打ったね。なんか変な方向行ってる。フックじゃないんだこれ。なんだこれ。これまずいよ。これまずいよ。オッケーオッケー。いやいやオッケーだこれ。いただきます。ナイスバーディーだ。先です。やばい。ワンダ。先打っとくか。大丈夫。じゃあ目印に使ってください。どっち曲がる？わかんないね今のね。オッケーオッケーオッケー。あーしワンダップしたぞ。まだわかんない。あと2ホールある。アップドーミーだ。入れ。あ、切れないのか。わかんないでどっち切れるかあれが。どうなってんのよ。あそこでバーディー取らないときついのよね。あと2ホールでございます。寒いんでございます。まあしょうがない、でもフォローが来てたから大丈夫です。ここはだから山的に日陰になるんだよね。ああそうですね、太陽出てもね、うん、9番に行ったらちょっと暖かくなるよ。なんか太陽の光が嬉しい。アップドーミーアブドーミーかますアブドーミー2ダウンからスタートしてついにここで今ワンアップ。素晴らしい。あと2ホール。ナイスボール。これ届くよマジで。入った。いやこのバンカーは難しいな。おーおーすごい。あんな勇気のあるショット見たことないよ。